なぜそんなに遠慮しているんです？ごめん、そろそろ私寝るね。そんな顔してどこ行くんですか？だってこれ以上吐き出したらダメになりそうなんだもん。俺を使ってください。誰も見てません。俺は家族でも会社の人間でもありません。誰でもありませんから。